さあ、いかがですか。いいネタばかりでしょ。お次はこれなんかどうですかね。涙。最近涙活って言葉、世の中にわかに盛り上がってますよね。あれ、藤田さんが広めたんでしょ。私が広めたわけじゃないかもしれないけど、なんか涙活っていう、涙を流して、泣きに行きたいみたいな、泣く映画とかやっぱ見に行くじゃないですか、はいはい、結構今に始まったことじゃないか。私が子供の頃とかもやっぱり泣ける映画友達と見に行こうよみたいな、泣けるらしいとかで見に行ったりもしたから、ああいうことを涙活って呼ぶんだろうなって思うんですけど、やっぱ涙を流すことですっきりして、また明日から頑張れたりとか、笑顔になれたりすることだと思うので。なるほど、藤田さんの歌に共感を覚えてみんな泣くと。恋に悩める女子の皆さんは藤田さんの歌を聞いて泣きたいんでしょうね。思いっきり泣きたいんでしょうね、いわゆるそのデトックスってやつですよね。え、どうですか、今度あのマイクデトックスとか言っちゃって、コンサルティング本書いてる。いや、私もね、あのほら PV 見ただけで泣いちゃいましたからね。本当にね、泣く曲じゃないのにね。だからあれですよ、生歌だけは勘弁してくださいよ。もういや、絶対やめてくださいよ。これ以上泣かされちゃったら、え、歌うんすか。次の駅でみんな降りる満員電車はホームへと入るところ、座ろう、ドキドキどうしようもなく一人になりたい、でも誰かに必要とされたい、なんだか今日は疲れたな、無理しすぎたかな、自分以上にならなきゃいけない日もあるね、人と自分を比べてはへこんだりもした、譲れないと押し切って間違いもした、でもどれも失敗じゃない、苦い思いして強さや優しさを知るのかもしれないね、光があれば必ず影が生まれるように、生きていれば笑顔の日ばかりじゃない、いつでも大事なのは
おっさんの心にも寿司屋だけにわさびがピンと効いてたって感じですかね。あそこじんときました。明日もう少し笑えるといいこの番組もねそして私のサラリーマン生活も、全国の恋をしたい、そして恋をしている女子の皆さん、藤田舞子の歌で思う存分泣いちゃってください。男子もね、おっさんもね、後ろ